今日は猫が近寄らない日ってどんな気分なのか考えてみよう。猫は普段気まぐれでもその愛らしさで心を癒してくれる存在。でも急に距離を置かれると寂しさや不安を感じる人も多いはず。例えばいつものように近くに来てくれない、撫でようとしてもすっと逃げられる。理由はいろいろ考えられるけど、例えば環境の変化や体調の違和感、もしくは何か特定のストレスが影響しているかもしれない。そこで大事なのは猫の様子を観察すること。食欲やトイレの様子に変化がないか確認するだけでも随分安心する。そして何よりこちらから無理に近づいたり構いすぎないことが大切。猫は自分のペースを一番大事にするから、少しそっとしておくのが結果的に良い場合もある。また時には単に気分でそうしているだけのことも。そんな時は深呼吸してまたすぐに甘えてくる日を楽しみに待とう。猫が近寄らない日も思いやりを忘れずに。